ということで今回もやっていきましょう。トスすがっとにあの選手エディターということでね、いつも通りの企画をやっていきたいなと思います。今回ねこちらのコメントの方で今週のクラブセレクションは熱いのでからね、トスに加入させてくれという熱い声を受けて、僕はトスに加入させる選手を当てようと思って、コイン見たらコインが足りない、じゃあ課金するかと思って課金したらこの画面違ってですね、あの年齢制限のところを変なボタンを押したせいで1ヶ月の、課金額の、上限を超えるという謎の告知を受けましてですね、僕は、課金することができず、そして、クラブセレクションを満足に引くこともできませんでした。と、そんな中ね、僕がリバプールのクラブセレクションだけ3回引いて当てたあの選手を今回使っていきたいなと思います。そしてその選手はこちら、ローベルト・フィルミーノです。僕がね、一番好きな選手なんですわ。本当に僕のね、今大好きな、サッカー選手の一人であるこのフィルミーノをリバプールからトスの方に入れて使っていきたいなと思います。はい、ということで、試合の方やっていきたいなと思います。いやね、勝手にね、あの父親の部屋で撮ってて、あの父親が乱入してきて、どうなったかというとレートが下がりました。シンプルにね、焦ってパッて電源切ってしまって、あの切断してしまったんで、本当あの先の方ごめんなさい、切断する気はなかったんです、ごめんなさい。ということで、調子見ていきまーしょい。まあ買い聞かないし、いや、相手のスカットは、おー、相手もまたどんなルンマや。てか僕がね、動画出してない間に J リーグの FP2 回来たじゃないですか。レンゾ・ロペスと原川、両方とも当たりませんでした。まあ、スカット見てわかる通り、当たんなかっただけです。はい。はい。ほんとごめん。さっきの方、ほんとごめん。フィルミーノですかねって言われてる。やっぱ注目される選手はね、実況にも注目されるわけですけど、うおー、こんな回線重かったっけ、すごい重い、すごい重い。ああ、いいよいいよ、行かないから。はい、どうぞどうぞ、お切り切りくだ、お切り切りくださいって、何それ。お、小山津、いやー、先に、おお、メッシには負けない、行かない行かない行かないが正義。ここは多分中に上げてくるから、そこを弾け、え、おお、そっちよな。なんかさ、あれ PK って言われたら俺多分審判に切れるよ。ああ、これはちょっと直接蹴っていきそうやないですか。オッケー、パギは止めるよ。完全移籍したからね、パギは止めるよ。うん。はい、ということでね、まあ、勝手にね、父親の書斎で撮ってるんで、そんなね、回数はかけられないの。だからシンプルに勝たせて。おい、ナイスフィルミーノ、オッケー、うおー、なんてやつだ。てか、シンプルパスだ、いや、シンプルパス出しても間に合わなかった説あるわ。あさあさあさあ、てかスライディング多いな相手、怖いよ。オッケー、あー、オッケー、フィルミーノワンタッチ、ちょっと林大地さん、林大地さん、ちょっと今のはワンタッチ目でかすぎん、ましませんか、ましましま、ちょっと寒いです、僕今下回んないのは寒いからなんです。あと久しぶりに動画撮るせいで撮り方忘れたか、いや良くない、それは大丈夫、これは大丈夫で、フィルミはねライブレとかじゃないから。うお、何その動き、待って、今の大地の何それ、頼む、オッケー、いた、いったいった、ここで、あいよー、フィルミーノが決めていく。ここね、ラインブレイカーじゃないけど本当にね、ラインをうまく見てる。出せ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 、おー、危ねー、何してん何してんの、待って、何、何の突撃なの。待って、今何の突撃したかったの。ちょっとつ猛進かい。すごいな、なんか相手パフォーマンス中もこうやって止まるんだね。パフォーマンス中止まるの俺ちょっとよくわかんない。パフォーマンス見てくれてありがとうのこれ、それとも俺が切ってんのこれ。俺が切ってんだったら謝るよ、なんかうちの Wi-Fi が脆弱だっていうあれだから。ただこれ相手が切るんだったら、まあなんでってなっちゃう。
あ、続くんかい。もういいよ、もう回線操作されて負けようか勝とうか俺には関係ないの。俺はこのスカットを使いたいだけなのだから。高さはないけど技術はあるんとちゃうなかった。ギョギャオギャオギャオ、オッケー、メッシには負けない。さすが、移籍することになっても変わらず元気でな。お、怖い、レッドじゃないこいつ。出た出た、俺は見るよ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 。出ないかーい。ドッタン、スーパーサブのメンバーでも入れる。これはな、今な、寒くて寒くてよ、口が回んねえんだ。そんな時間を取るようなね、真似はしないでくれ、頼む。松岡、松岡、ボールに行け。おい、直進すな。原川、オッケー、第一。フィルムの、にょーん。通行って、なんか前半ってかね、試合通してのなんかカクカクしてましたけど、まあ1点取れたからよかった。つごって2試合目やっていきやっしょい。手がかじかんで思うようにプレーできへん、足も寒い。こんな極寒な地でウイニングイレブンすることになると思わんかった。なんでや。あー、なんかレーティングもいい感じのやつ来た。さ、調子見ていきましょい。んー、フィルミノー、前より後半の低い林大地が2試合連続で好調を保ってるんだ。お前も頑張ってよ。あ、ムバッペとか調子いいけど使わない。いや、使えないんだ。うちのスカットにムバッペはいらない。今日もサッカーは面白いということを証明しに行こう。今年最後の動画になるんだろうけど、今年最後の動画で言ってんじゃん。それは今年の末までに編集終わって出せることをそういうことであって、俺が頑張らなければそれが達成できないと。はい、オッケー。いやーいやーや、いや、取れた、オッケーオッケー、大輝さすがやで。よし、大地、いや、やるわけねえだろー。なんでやねー。いやー、なんちゅうパス。大地さん、得点決めれなすぎですよ。よくないですよ、それ。ここにやろう。さっきみたいに大輝が来る。で、ここをトラップできない。縦。奥じゃなければ、ここ。よっしゃ、やっと決めた。いや、フィルミノはね、あそこを通すよ。いやー、マジパスセントな、ノールック。ノールックあったよね。パスセン、ノールック、スルーパス。マジで完璧。この1点を守りきろう。小山津、オッケー。てか林だ。おお、お前ら仲間やろ。仲間やったらな、そういうボールの当てややめよう。あ、俺スパサブ持ってねえやんけ。レンゾロペス、このレンゾロペス FP ちゃうからスパサブついてねえ。やば、寒いから俺は声を出すことしかできないの。オッケー、大地がもっちゃえ、打っちゃおう。いや、ちょっと今の愚策でした。いやー、ムバッペ空いてるそこ。いやー、いるの。いやー、ナイス、いるぎ。小山津は抜いていく、オシャンティに抜いていく。そこがいる。おい、なんちゅうワンタッチ目すんねん。ルーベンは来るけど、うおー、大丈夫、大丈夫はないけど勝った。これはありがとうございます。じゃあ皆さん、良いお年を。頑張って俺この動画編集するわ。じゃあな。